侍スピリッツ。四季私を呼んだ。時は天明七年、先の日の輪の国での大乱と時を同じくして老中田沼意次が失脚、新たに老中の任に就いた松平定信により官制の改革が執り行われた。しかし各地の飢饉や大火、打ち壊しによる混乱は消滅を極め、悪鬼邪気ともいえる暗雲は今や日の本全土を大湾としていた。恐れ山に隠された洞窟の奥、世の混迷に呼応するかのような暗闇の中で一人の女が目を覚ます。己が何者なのかさえわからない。ただ誰かの呼び声だけが聞こえる。頭に響くかすかな声に応じるかのように、四季は光の差す方へと歩み出した。うずき、これよりは公儀の任、若輩者はここまでにいたせい。四季 VS 柳生十兵衛、いざ尋常に一本目勝負。た、しゃ、はっ、た、た、逃がさない、はっ、行くぞ、やっ、やっ、はっ、壊してあげる。つまらない。勝者四季。二本目勝負。逃がさない、逃がさない、そこ、やっ、やっ、はた、やった、やっ、はぁ、はぁ、はぁ、さよなら。四季、体が熱い。技巧はすごいけど、それだけ激しさが足りなくてつまらない。三方ヶ原。さっさと抜け、貴様を殺す。四季 VS 騎馬神源十郎、いざ尋常に一本目勝負。死ね。はあ、おや、やっ、
2本目勝負。た壊してあげる。つまらない。やった死ね。逃がさない逃がさない。大将勝者四季。早すぎるわ。何も感じないわ。グリーンヘル。バーサスタムタム。いざ尋常に一本目勝負。ムラムラ。パワータッ。やっ。パワータッ。そこやっ。逃がさない。ムラムラ。勝者四季。二本目勝負。つまらない。勝負あり。勝者四季。早すぎるわ。私が求めているのはお前ではない。あな悲しや、あな苦しや、憎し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 。外流島、羊の国。お前さんが相手かい。泣きを見ても知らねえぜ。四季バーサス覇王丸。いざ尋常に一本目勝負。やっ旋風。はぁ逃がさない。たったぁ。やっそやっやっ。旋風レッサン。はぁたっ逃がさない。やっ
2本目勝負。壊してあげる。つまらない。勝負あり。勝者四季。早すぎるわ。私が求めているのはお前ではない。芝居小屋。ここで出会ったのも何かの縁。わしの舞、とくとその身に刻み込め。四季 VS 千両京四郎。いざ尋常に一本目勝負。そこギャッ、はい、そこギャッ、逃がさない。はぁ、あ、やっ、よいしょ、逃がさない。はぁ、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 そこギャッ、そこギャッ。あおつなみ、あおつなみ。はぁ、あ、勝者四季。二本目勝負。タッ、うん、やっ、相手に勝負。やっ、タッ、うん、壊してあげる。よし、よし、つまらん。勝負あり。勝者四季。カルタが熱い。私と交わる資格はお前にはない。ミネルヴァの間。貴様の無礼な剣で私の相手が務まるとは思えんな。四季 VS シャルロット。いざ尋常に一本目勝負。はぁ、トン、はぁ、やっ、はぁ、パワーグラデーション、やった、やっ、そっ、やっ、逃がさない。はあ、やっ、はあ、逃がさない。やっ、勝者四季。二本目勝負。はあ、バイオレットローズ。やっ、逃がさない。やっ、バイオレット、やっ、逃がさない。はぁ、パワーグラデーション、やっ、はぁ、やっ、バイオレットローズ。はぁ、飽きた。
早すぎるわ。折れた花みたいね。そのうち枯れるわ。さよなら。最初はわずかな影響でしかなかった。これが明らかに不自然と認識できた頃、その暗い怨念は最悪となり、日の本全土を急速に飲み込んでいった。カムイコタン。カムイの戦士の名にかけてこの先には行かせません。シキ VS ナコルル、いざ尋常に一本目勝負。雪のように脆い。手応えがなさすぎるわ。熊の鼓動。どういうつもり？私はお前に用はない。それとも私に遊んでほしいの？何だっていいわ。切るだけだから。あなたに刻まれたその呪縛、この世のものではございませんね。たとえあなた自身が気づいていないとしても、この風霊者、風水師として見過ごすわけには参りませんわ。シキ VS 風霊者、いざ尋常に一本目勝負。やっタッソヤッ、逃がさない。よし、やんや、やんや、バイフォー、やっはぁ、はっはぁ、はっやんや、四季。二本目勝負。そ
そこやそこやはあついていない。何、いえどうでもいいわ。誰かが私を呼んでいるの。さよなら。くなればいい。静か千年桜。憎しい憎しい、思い出せぬ。ここは暗くて、私を呼んでいるのは、私を必要としているのはお前でもない。四季 VS 静か御前、いざ尋常に一本目勝負。やっThank you.
さぬ。たっやっはっはったっ来るな。はっはっやっはっやっは何をしているの。どうして忘れていたのかしら。辛く苦しいこともあったけど、幸せな思い出もたくさんあったわ。あなたが私を苦しみから解放してくれたのですね。ありがとう。これでやっと向こう側へ行けます。しずやしず、しずのおだまき繰り返し、昔を今になすよしもがな。木立の中で佇む四季の体を浄化の風が包み込む。霞がかかっていた思考が少しずつ鮮明になっていく。淡く輝く桜を見上げる彼女の頬を一筋の涙が伝い落ちた。なぜ自分は泣いているのか、その意味さえ四季にはわからない。彼女のまぶたの裏で赤色がちらついた。刹那激しい頭痛に襲われ、四季はその場に崩れ落ちる。地に伏せて動かない彼女の体を刻意の男が抱き上げる。我が繁陰の区別、時はまだ。男は四季と共に深い闇へと沈んでいった。四季は闇の中で目を覚ます。もう己を呼ぶ声は聞こえない。襲い来る眠気の波に飲まれ、桜の記憶さえもおぼろに霞んでいった。彼女は再び闇の中に横たわる。一片の光もささない静寂の中で役目を果たす、その時が来るまで。私は何かを忘れている。